まあ、ちょうどいい。4番から。直球勝負、俺も直球勝負したんだから、直球勝負。4番からだね、4番から。そんなことだ。言っときなよ、言っときなよ、直球勝負してって。俺も直球勝負したんだから。言って言って、バッターボックスで言って、バッターボックスで。そんなところでこちょこちょ言わないで。俺も直球勝負したんだから。前向いて言って、前向いて。直接は言えない。意外に小さい。そうそう、そこは気が小さいから。どこが大きいのか分かんないんだよね。いやいや、内弁慶、内弁慶だ、内弁慶だから。そっからじゃなきゃ言えない。そうそうそう。ここに微妙な壁があって、いつも隠れられるから。ほら、4番、支え合いて、直球って、直球って。声小さくなってる。直球って。おっ、来た、挑発。わっ、それはないでしょ。なんだそれ。サービスだね、今のね。でも、お互いサービス取ってる。普通にやろう、普通にやろう。いいね。でもほら、好きでしょ、そういうの。好き、真ん中来たら。ね、真ん中来たら、条件付きか。ああ、ちゃんと勝負してきてるよ。ボールだよね、ボール。おお、いいね。あれ、何、二つ目のサービス？二つ目か？おお、また大人げないんだから、ほら。またナイマッチナイマッチやったじゃん。ちょっと打ったところがまた大人げないけど、センターでセンター返しするの、センター向こうでしょ、向こうレフトでしょ、レフト引っ張ろうと思ったらね、そうそうそう、ちょっと振り振った。いいよいいよ、さあ、まずはレフト飛ばしましょう、レフト。続いて、変な走塁ダメよ。いいね。気持ち悪い。続け。よく見ていこう。言葉がなくなっちゃった。全然言ってるよ。
かんないもん。草野球だから。変化球気をつけてよ。一人で走るか、これ。明日見たよ。え？明日見たよ。俺なんかちょっと。こっちだって。運動会での次の日だから。次の日とかもう。はい。あ、で次の日は大変。オッケー。ガガガガガ。お、セーフだ。セーフ。あの。こっちも全然あれっとしてる。あのところ行きたいよね。よかったです。斉藤さんも打点つきましたよ。よかったよかった。みんな行きたい行きたい行きたいよ。本当に。いやいや素晴らしい。打たなきゃダメだ打たなきゃ。あ！ありがとうございます。ありがとうございます。ランナーの目を盗んで走ってきた。とてもメタボリックの攻撃とは思えない。今マスクしてやるなんて謙信だぞ。聞いてない。気合入ってる。アポツさん ママユニフォーム忘れたけど。さあ、お母さん4の4いっちゃいましょう。ありがとうございます。ユニフォーム忘れるなんて。忘れちゃったんですか。うわぁチンコだ。みんなボールしない。おぉ当たった。今避けんの早かったね。足すごい早かったよ。避けんのあれは早いんだけど走んのはさ。さっき一生懸命ライアンダウン。思いっきりなんか落ちてないかな。ちょっとね、体が3分の2ぐらい。次だよ、次でチャンス、チャンス。オッケーオッケー。もうまっすぐしかないよ、お母さん。変化球はボールだろ。こんな人にカットされちゃってショック受けてるぞ。はい。はい。いやー、かっこいいな。すごいね。すごいね。すごいね。4安打？すごいね。4安打？今3の3なんで。これ打ったら。マジかよ。俺も3の3、4の3なのに。はい、いいよ、アウトで。さすが仕入れじゃん。あー、おいしょー。くそー、死んでしまえばいいのに。走っちゃダメだよ。勝った勝った。回してほしいな。じゃあ回して、回してよ。
何やってもいいよ。当たってサインですね、いつもの。何や、やるかやるか。やるかやるか。行かないか。サード見てよ。だいぶ前にですから紛らわしいこと。正解してますね。正解してんなが。前バック、気になってるぞ、気になってる。いっちゃいっちゃい。これで合う。次だよ、行こう行こう。うん。あれ俺の真似しなくていいんだよ、お前。1メートルぐらい、1メートル上だよ、今の。来た。あーた、小川さん戻って。あれもうダメだよ、バットしちゃ。リバットになっちゃう。あれ、師匠今すごい。そうね、だいたい上見るとあれ、立ちくらみすんだよね。いや、あれね、ライトも目に入るから見えないですよ、あれは。本当に。あいつは大変だ、あそこは。アンポーツーサイ。はい。OK、ゴーゴー。 OK。 無理だな。試合の最後に倒れたみたいですよ。違う病気なんだけど、心拘束って危ないですよね。2回助かってるぞ、2回助かってるぞ。紛らわしいフライやめよう。3回目はないよ。もう紛らわしいフライやめようね。前前前行って。もう終わりでしょ。あっすいません。はい、じゃあ行きましょう。着替え終わりかな。やるはい、最終回かな。指揮者出してるサンダーズ3点取られてるし。サンダースファイト。はい、お疲れでした。じゃあ、ウーのグラウンド整備でお願いしますね。じゃあ、生一丁ドラベット。これから生一丁のとこ行くけど、そうそう、鈴木さんと小川さんはさ、運動会があるんで、すぐ帰んなきゃ。いいよ、そのまま。じゃあね、みんなで。